すみません。突然お邪魔して。これよかったら。大ごとや！安成が彼女連れて帰ってきちゃって！待て、彼女じゃ。高校ん時は友達も連れてこんかったのに。友達おらんかったからね。ささ、上がって上がって。ごめんね、来ることしちょったらごちそう用意したんやけど。こんバカ、ちゃんと先に行っちょかんの。ぜご飯は食べてきましたので。あ、そうなんやね。じゃあお茶菓子が。おい安成、あんた茶菓子買っておいで。まだ開いちゃうかな。この時間はギリやわ。早く行っといで安成。チャリ外にあるけん。本当にお気遣いなく。あと僕音よく作りました。見てもらったら分かると思いますが、うちはこんなんで、上の二人のもらい手はもうきっとおりません。墓守れるんは安成とあんただけです。もういいじゃん。